はい、こんばんは。はい、しおさん、こんばんはです。ドラクエ5ですね。続きをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。前回、幽霊、なんだ、お化け城を攻略して、その後ですね、ドラゴンクエストが好きな一人が来場しました。いらっしゃいませ。こんばんは。はい、石高さん、こんばんは。いらっしゃいませ。宝石、あ、なんか、宝珠かなんかもらったっけ。ゴールドオーブを手渡した。本当に綺麗なお石じゃない。はい、ありがとう。戻ってきてますね。お父さんを大切にしてあげるんだよ。誰だ、この人は。どんな辛いことがあっても負けちゃダメだよ。広告貢献1、イスタッカーさんが山脈 PT に子に広告しました。はい、イスタッカーさん、広告ありがとうございます。いずれわかります。いずれわかります。なるほど。なんかね、 SE だがな、ま、SE ね、いろいろ遊んでます。調べることがあるので今日は家にいるが、お前もブラウストにですね、情報収集しろみたいな、そういう感じかな。酒場には行ってみましたか、まだ。いや、まだかな。そうですね、師匠さん。全部覚えてるんですね。ブラックエマスターですね。段差か。武器屋。仲間は、あ、そっか、はぐれたんだな、あの、女の子と。先日村にやってきた変、あの変な野郎のせいじゃねえのかな。タンスの中に入れたと思ったお裁縫箱が椅子の上に。売られたのか。なんかね、RTA やってんだ。すげえな。ギフト貢献1、 GIMO サンダーギフト発火の発火。はい、ギフトありがとうございます。10ポイント送りました。いや、 RTA 見てるので、あら、あ、RTA 見てたんですね。なるほど。酒場どこだっけ。これか。え、違う。お鍋の中がいつまでか空っぽだわ。おじいちゃんもお腹が空いたのに。なんか変なやつがいる。わしは食べとらんぞ。何か盗っ人がいるのか。宿屋の上、あ、宿屋の上、酒場か。宿長におかしないたずらかけがしてある。坊やじゃないだろうね。違います。君は洞窟好きの坊やだね。私は洞窟に行ったおじさんだよ。近頃の村に変な奴が来ていろいろと嗅ぎ回っているようなのだ。確か教会のそばにいたが、気をつけないといけないよ。コップがないぞ。こんなところにあったか。どうも最近こういうことが多いな。あ、幽霊。何か変化がありますね。あの亡霊じゃないか。確かこの村には地下室なのにあった。これってあれじゃない、あの城にいた、違うのか。
そういえば昔どこかの国にパパスという国王がいたな。まあ坊やの父さんとは別人だろうけどね。城なの？地下室って言えば自分の、自分の家の地下。ヒット貢献地、AKOME さんがギフト、発火の葉っぱ、中、はい、米さん、ギフトありがとうございます。ヒット貢献地、AKOME さんがギフト、発火の葉っぱ、中、20ポイント、送りました。エルフのベラ。実は私たちが大変なの。それで人間界に助けを求めてきたのだけど、幽霊じゃないんだ。誰も私に気がついてくれなくて、気がついてほしくて、いろいろとあざらもしたわ。誰か来たみたいだわ。あれ、パパスじゃん。話し声がしたので誰かいるってことを思えてるか、見えないんだ。親父には見えない。ともかく私たちの方に来てくださる。そして詳しい話はポワン様から聞いて。ポワン様？なんだこれ。何？いきなり階段が現れた。マジかい。すげえ不思議な力。階段だ。マジか。すげえ展開だ。さあ、ポワン様に会って。なんだ、ポワン様って。エルフ言ってたな。ポワン様、仰せの通り人間族の戦士を連れてまいりました。なんて可愛い。6歳だもんね。言い訳はいいのですよ、ベラ。すべてやめておりました。あなたに不思議な力があるためかもしれません。あなたに頼みがあるんですが、引き受けてもらえますか？はい。私たちの宝、春風のフルートをあるものに奪われてしまったのです。このフルートがなければ世界に春を告げることができます。春風のフルート取りましてくれませんか？ってなんかこう、断りづらい。まあいいや、はい。あ、ベラお供に、パーティーに、お。春風のフルート。なるほど。私たち妖精には剣を振る力ありません。なるほど。戦闘民族じゃない。この奥は教会、旅立つ前に神様にお祈りを。普通の教会か。レトロゲームが好きな一人が来場しました。いらっしゃいませ。で、ここだけか。ここにも何かありそうだな。あなたがフルートを取り返すために呼ばれた人間の戦士。フルートを奪った盗賊は何でも氷の館に逃げ込んだそうだ。氷の館。ここから北に行くと冬の国、そこには氷の館と呼ばれるものがある。ただ氷の館の入り口は固く鍵で閉ざされている。はあ。あれ？こっちに出ちゃうんだ。あれ？ここにもある。あ、今のとこだな。で、上の階が教会で、あ、でもここしかないのか。以上終わり。
あ、なんか町がある。もっと下に行けば。ほう。考えが甘い。妖精も人間も怪物ですらみんなで仲良く暮らそうだなって。ああ。理想か、みたいな。ブルートを盗んだ悪者は北の方に逃げていった。あら、氷の館に。あ、これスライム。ポワン様、本当に優しい方。僕みたいなスライムでも済ます。なるほど。あ、お主が連れているのは、まさしくキラーパンサー。まだ小さいとはいえ、地獄の殺し屋キラーパンサーだって。人間に懐く立ちに出られんわい。地獄の殺し屋なんだ。やべ。清水か。まあまあ。武器防具売ってますよ。マジか。てか俺、お金いくらあったっけ？ほとんどないはずだぞ。145しかない。宿屋。12、もうまあいらない。あれ、スケルトみたいなやつがいる。ああ、いい湯じゃわい。骨まで締めるの。骨しかないじゃん。西の洞窟に住むドワーフの話をしているか知らない。何でも大昔、盗賊の鍵の技法を編み出して村を追い出されたそうだ。フォアン様の代なら追い出されなかったのに、哀れなドワーフ。いやがや最近はめっきり客も行ったての、ここはよろず屋だ。買いに来た。あ、石の牙。あ、これってなんかひょっとして、あ、ボロンゴ。キラーパンサーの装備だ。へえ。ブーメラン今つけてるよね。薬草ドッキス。持っていない。キメラの翼。一個ぐらいキメラ買っとこうかね。こっちに持たしとこう。なんか氷の館が鍵に取らされていて。西の洞窟にその、なんか、盗賊の鍵があるっていうから、まずは西の洞窟に行くべきかな。ただの布を切れ。川の鎧。あ、上がる。あ、ボロンゴすごいな。川の腰巻き。鱗の鎧。あ、ここで防具揃えられるな。やば。とりあえずこれ、ただの布を切れしか買えない。ボロゴン。はい。いえ。よし。で、あれ？元の世界に戻れない？まあいいや。西の洞窟行ってみよう。なんか BGM がすごい。ガッポリン、すごい、知らない。てかボロも弱すぎる。ラリホー。あ、なんだよ、君らどうだ、勝ったのに。こいつ弱いんだよな、確かな。攻撃、呪文。あー、本意に使えるんだ、いいね。まあいいや。石の牙で攻撃は上がりますね。なるほど。石の牙いくらだったかな。ちょっとお金足りなかったんだよな。買えるか、石の牙。ちょっと戻ってみる。すぐお金貯まるね。レトロゲームが好きな一人が来場しました。いらっしゃいませ。
よろずやなったな。よろずや。これか。ああ、微妙に足りねえ。マジかよ。ちょっと稼いでこよう。全然ファミコンとは違いますね。当たり前ですけど。240だったな。かなり強くなったんじゃない？あれ？こっちに起きたんだ。あれ？ああ、そういうことなんだ。止まるとこっちに戻っちゃうんだ。なるほど。来場しました。寝ると戻ってくる。ああ、そうなんですね。なるほど。異世界みたいな。西へ行こう。いきなり来た。やばい、マヌサ。ファイブのマヌサってどうなんだ？効果てきめんなのかな？そうでもないか。ああ。え？いや、お金足りなくて、木の帽子しかつけてないはず。あと、ただの布切れ。ただの布切れと木の帽子、あと石の牙。あと、まだほら、お金足りないから、買えてないですね。とりあえず、この装備しかない。ここだな。かわいいなぁ、キャラクターは。無用のもの立ち入るべからず。守備力弱だから革の腰巻きは欲しい。なるほど。メラリザード。メラ撃ってくる。やっぱり。
こんばんは。はい、29個目いらっしゃいませ。お好きな一人が来場しました。はい、27個目いらっしゃいませ。川の帽子って誰かつけてたかな。川の帽子って木の帽子より弱いよな。ああ、下がっちゃう。ベラって NPC か、ひょっとして。ああ、NPC か。弱いっすね。まあ、売却用として。お金だ。やばい、メラリザードいっぱい来た。スピニー、なんだそれ。会心。うん、やっぱ会心の一撃はファミコンの音の方がいいな。身の守り。あ、ヒットポイント結構増える。あ、勇者って何？勇者じゃねえや。主人公は何が使えるんだ。ホイミか。ホイミキアリ。マナシサンダギフト。発火の葉っぱ。賞10ポイント。はい、マナシさんギフトありがとうございます。ここは。うわ、人間と妖精だ。フルートを盗んだのは僕じゃないよ。ザイルがやったんだよ。お前か、ザイルは。全くザイルに呆れてしまうわい。わしがポアン様に追い出されたと勘違いして仕返しを考えると、妖精の村から来たお方よ。アワビと言ってたんだ。鍵の技法を授けよう。鍵の技法はこの洞窟深く。宝子、なるほど。なんもねえのか。ザイルのお父さん。ザイル、あ、お父さんなんだね。なるほど。何にもねえな。あ、ここも敵出るのか。ナイトイプスやばそうだね。一応、こいつを集中的に。あ、なんだ、大したことねえな。レトロゲームが好きな一人が来場しました。あ、お父さんがどうかわかんない。なんか、攻撃は空振りしないのはいいですね。なんか、ちゃんと違う敵にやってくれる。ダンスさんギフトありがとうございます。送りました。あ、ボロンがちょっと恋見かけとこう。わ、主人公もだいぶ減ってるな。呪文ベラ、え、移動中の戦闘中だけなんだ。やばい、ごめん、痛恨野郎だな、これ。攻撃、呪文、恋味、主人公。OK。調べが足りてないけど、とりあえず行くわ。結構広いな。なんだここは。メラーディザード。
え、落ちろっていう言わんばかりの。お、こいつか。もしや。強さ。うん、まあ、行こうか。お前だ。ええー、あんたも鍵の用を探してきた。でも、お前様先いただくぜ。同業者か。つかんか。大したことない。あ、こっちに来ちゃうんだ。じゃあ同じだな。じゃあここは違う。あ、行き止まりだ。マジか。なんか勝手に攻撃するね、味方は。一応 AI なのか。指定しても違うところに攻撃する。スカラ、スカラ。なるほど。スカラはいいね。こっちだっけ？ああ、こっち来たな。じゃあこっちか。下行ってない。あれ？あれ？あれ？さっきと同じとこだな。なんか、行ってないとこあるな。ここ上宝箱でしょ？うどこだ？こっち行ったよね。ここはさっきのとこだよね。
あいつおって、こう毒の沼か眠っている？何それ。いただくぜって言われましてもね。もう一個階段があるはず。ある。今の見落としてるんですね。上に何かあったかな。うわ、やばい、いきなり先制された。これやばいよ。やばくね。まずすぎる。もう意味じゃあな、一直線だったよな、確か。バギーあんのか。ここ行き止まりだよな。やば。メラいっぱい出てきた。もう一個上ですね。もう一個上。宝箱の中。宝箱なんかあったか。まだ発見してない。え？弾け飛んだ。うわ、そんな攻撃が。ぽい。ってやつまずいな。要注意だ。
やばい。先生。ルカニ。生意気な。繋がってんだっけ。そっか。出ちゃったね。一回戻るか、キメラの翼で。いや、いらんか、キメラの翼。使うまでもない。意外とキットポイント多いよね。一回立て直すか。お金増えたからね。そうですね。一応買いますか、防具。おお、いっぱいある。そうですね。革の鎧。ロコの鎧だろ。毛皮のフード。ウロコの鎧。あ、ウロコの鎧だ、これは。ウロコの鎧。青銅の盾。あ、これ二つ買えるな。はい。旅人の服。青銅の盾。ブロックの盾。革の帽子もある。革の帽子。あとは、毛皮のフード。あ、これを変えるな。カチカチやな。そうですね。腰巻きをボロンゴにやるんですね。はいはい。あ、ただの布切れがいらなくなっちゃったね。売るか。
ないな。いらないな。よいしょ。半透明なってる。あの洞窟まだちょっとわからんな。もう一回調べてみようか。右下にデレデレがいますね。ん？なになに？右下？はい、93いらっしゃいませ。アライグマ。アライグマですね。ゲレゲレっていうの。レッサーパンダでバンダフ酒を飲むアライグマです。43個もせらしてます。悪いモンスターなのか。マジか。おい、いきなり弾けるもんかい。おい、み。模様物立ち入れカラス。こっち行っても何もなかった。何か隠されたものがあるのか。どこか怪しいところは。意外と会心が出ますね。割と出やすいのかな。ヒットポイントの、ね、伸びがすごいな、この獣。地獄の殺し屋。
話術と発火の葉っぱ第30ポイント、はい、送りました。ナナシさん、ギフトありがとうございます。この部屋何も怪しいか、なんか特段変わったところは、いいよ。まあよね。でもここしかないんだけど。何かあるのかい？多分隠しの入り口だ。マジで？なんかヒントないのかな？見た目でわかる。誰かあの会話したら教えてくれるのかな？北の、まず北のところ行ってみた方がいいのかな。そしたらなんかヒントもらえるのかな。うん、ちょっとわかんないですね。その上、この上、上から入れる？上から入れる？何の上からですか？誰かヒントくれるんでしょ、こういうのって。岩のところ。ここ？ここだよね。ここに道ある？知らなかった。見落としてた、完全に。そういうことか。まあ、そのうち歩いてれば見つかるみたいな感じですけど。いやー、全然わからなかった。ここだな、じゃあ。違った。違った。市長さん違いましたね。ただの道の見落としでした。砂煙、マヌーサの効果、マルヘソ。
あれ、ここに、まあいいや、こう。あ、鍵いるのか。眠っている。謎も眠りながら登場。何なんだ。ほうが。あ、宝箱ある。どれどれ。素早さのためか。わしだね。助かった。よし、あとはここだけだ。ここも鍵か。あらら。あ、これか、じゃあ。鍵の技法。よし。覚えた。これは道具ではない。まあ、強さに出るのかな？強さを見る。ああ、ステータスには乗らないんか。だいぶ強いね。うわ、木の池開くんだ。マジか。レトロゲームが好きな一人が来場しました。いらっしゃいませ。ここからで回復だな。ほい。74。かなり強いね。うわ、全員満の境。あらら。満のさっていうのは消えるんだよな。消えるね。ラバーキングから先にやらないと。
キノチの木の実。なるほど。おお、6番上がった。結構上がるね。これはええわい。よし。退散、退散。っていうか、まだ調べ尽くしてないか。調べ終わってますか。なるほど。あの横は横をあれなんだこれ。どうだ、見つけたぜ。バカめ。あばよ。あ、ガンガン行こうぜ、なんか。命令させろ。うわ、いっぱいおる。マジか。ルカニのしか使わない。ルカニしか脳がない。危ない。うわ、危ない。
スーファミもリセットボタンがあるからね。かわいい。これで鍵の技法を見つけた。ということで。ここで戻されて。なるほど。あそこを攻略しない限り終わらないんだね。どけ、どけ、ほら。よし、じゃあ、行きますか。ハリセンボンやってくるのか。ファイナルファンタジーじゃあるまいし。あ、こいつ久々見たな。あの、悪夢の城の中にこいつらいたな、確か。すごいヒットポイントが。あ、もうベゴイン覚えた。早くも。あ、これか。これだな。MP あんまないな、でもね。銀行は。し、突入だべ。あ、いた。頼もう。あ、落ちちゃうの。マジか。お、滑っちゃう。ずずずず。あれ？どうしようかな、これ。ああ、なるほど。移動が。ちょっと滑っちゃうね、だいぶ。いや、これまたパズルゲームみたいだね。ああ、これ。どうやんだこれ。お、だから取れるのか。いや取れねえなこれ。こうだ。しょぼ。あれ、ここどうやってやるかな。あ、ダメだな、これ。あー、いやー、ダメだな、これ。ここどうやってやるかな。ああ、なるほど。よし。いらねえな。え？この階段は。いけるわ。
なんか床にヒビが入ってるね。怪しすぎる。STG が好きな一人が来場しました。え？何も見つからないか。そうか。床のなんか模様が違うというか、ヒビが入ってる的な。アルミラージ、あ、こいつ、ラリホしてるんだよ。アルミラージ。ここどうすんの？あー、わからない。こうか。なるほど。あの階段きてえな。届かねえな。誰かおる。ダメだな、これ滑っちゃうな。回り込んで、あ、これ強い。氷の息、マジか。なんだお前は。そうか、ポアに溜めてブルーと飛んだしな。ポアはじいちゃん、村からお出した憎いやつだ。フィールドが欲しければ力づくで。なるほど、ブルーとか。よし、さあ、こいつ結構強そうだな、っていうことで。何か、スカラ。まずスカラ。ルカなんだよな。マヌアさんも効くかな。わからんな。お、下がった下がった。いけるやん。もう一度。効かなかったか。マヌス。効かない。あ、終わった。なんで？あっけないな。魔法の聖水、なんと。クソ、うわ、なかなか強いな。
え、じいちゃんを殿から追い出したのはポアン様じゃないって。けど雪の女王様が。雪の女王出た。クククク。やはり子供をたぶらかせるという私の考えは甘いみたいでした。今度私が言って、連戦だとは、聞いてないですよ。これはまずいです。ちょっとまず呪文。なんかブレス生えてきそうだから、まあ一応スカラしといて、呪文、ホイミ。よし、防御はいい。スカラ、ルカナ効くかな。よし。これ強いな、効率ケーキ。死ぬ。やっぱり体力多いな君たち。うるさいな。そろそろ死ね。やっとかよ。どんだけあんだ人もいた。300ぐらいあるの。また決めろな。なんだ、雪の女王って悪いカップだったんだ。俺、騙させたみたいだな。うわ、まずい。小さいし帰るぞ。帰らなくちゃ。あるかで、ああ、これだ。これが欲しかったな。あれ？はい。え？生成なんていらねえだろ。松明ってなんだ？あれ？この獣って道具持てねえのか？まずか。ちょっとあっち行って。ああ。持てるものと持てないものは別にあるんだな。じゃあドッキストとか持てる。松明はお化けで使ったやつ。
松明はね、ブーメランか、まあまあ売却用、上にだからあれ結構広いな、これあれはどうやって行くんだ、欲しいな、ちなみに左上に見える宝箱は、ああ、逃げちゃった、あれ取れねえな、繋がってないね、なんかフロアが違うみたい、ドラキーマンやばいでしょ、ここから滑っちゃう、ツーツーって、 MP がない、ね、あ、そういや魔法の生成あったな、使ったのか、ここで金目の翼使っても使えそうだね、賢さの種、なるほど、これで全部取ったかな、まあいいや戻るか、キメラ開いた、天井があったらしい、地下の建物、ドラキーマってなんか呪文打ってきたよな、何だっけ、マコトンかなんか打ってきた、聞いてた、一体何者かしら、噂がもうすでに広まっている、なんと取り戻してくれたと、お喜びでしょう、まあこれはまさしく春風の降ると、よくやってくれました、これでやっと世界に春をつけることができますわ、なんてお礼で、そうで約束しましょう、あなたが大人になり、もし何か困った時、再びこの国を訪れなさい。きっと力になりましょう。覚えておくのですよ。さあ、そろそろお別れの時です。
あ、ベナさん離脱。まあ NPC 扱いだったからね。これね。お、春になったんだ。この表現をはみ込んじゃ無理だな。1枚だけ。なるほど、すっかり春めいてきてしまったのか。今までどこに。旦那様はラインハットの城から使いが来て出かけることになったんです。ラインハットの城。おっちゃんも連れて行くつもりですが、随分探したんですが見つからなくて、旦那様は立ってればお出かけになりました。マジか。すぐに追いかければまだ間に合うかもしれません。満タンになってんね。その前にいらないものを売ろう。出口出口。おい。裏の外は危険だ。え、パパさんが出ていく。いや、見てないぞ。マジ？見てないの？じゃあ違うところから出てったのか。ひょっとして、上のあそこから。どういうことだ？貴様、おけ。了解。俺は噂じゃが、パパス殿にはとんでもない敵がいるそうじゃ。牢屋がもっと大きければ土の助けをできただろうよ。ほほう。STG、が好きな一人が来場しました。あ、おった。父ちゃん、今までどこにいたんだ。まあいい、旅立つ前に神にお祈りをするところだ。お前も祈っておくといいだろう。父さんは村の一部待っているから。しました。祈ったぜ。祈ったらどうすんだ。こっちは、こっちだ。もう来たか。今度の行き先はラインハットの城だ。前の船旅と違ってそんなに長い旅にはならないだろう。この旅が終わったら父さんは少し落ち着くつもりだ。前にはいろいろ寂しみさせた。これから遊んであげるぞ。なんかフラグめいたことを言われたぞ、これは。この戦いが終わったら俺は、みたいな。私はサンタローズに住むパパスというものだ。ラインハット国王に呼ばれ、お城に行く途中である。もし、どうかされたか、ご老中。ほっといてください。わしは川の流れを見ながら。ではごめん。あれが城だ。ラインハット。え、敵が出た。まあ、パパさんがいるからな。おお、だいぶ強くなったね。
物語が強い。待て、私はサントです。パパセオだ。僕を呼ばれ来た。そなたの言うもさ、このわしも聞き取っているぞ。その腕を見込んで頼みがある。もう少しそばに。皆物は下がれ。ここだけの話、こんなところに立ってても退屈だろう。いい機会だから知らなかなんか話に入らせてもらえないね。子供扱いだ。実際子供なんだろうけど。あ、一切入れない。あ、すごい、城の上。そうしたら、カジノあるんすか。とりあえずね、ちょっと、今日はこの件にしとこうかな。少し眠たい眠たいので。あれ、ここ教会ないのか。和骨です。はい、あ、チキンさんどうもこんばんはです。あー出れねえの。マジか、ここ教会ないのか。あ、これ教会やん。よし、ここでちょっとセーブして。今日はねちょっとせっかく来ていただいたんですけど、フローラと結婚しないで。もう終わるところです。まだ初期ですね。そうですね。多分、初期です。初期も初期ですね。まだ今日2回目なんでね。レベル10、11とか。フローラと結婚しないでと言われましてもね。何にも、名前も知らない。はい、まあね、ちょっとずつ進めていきます。はい。あ、これで終わりか。はい、じゃあ、終わります。ありがとうございました。おつ。はい、どうも。おつでした。はい、ありがとうございました。